で、まあ、あの縁起の利法とかね、はい、こう自助努力のこととかいろいろ今現在もお話しされてるけれども、なかなかあの、うん、心の中に入らないっていうことをね、はい、おっしゃっておられたっていうことも伺いましたので、すぐにそういうふうにはいかないかもしれませんけれども、あの一つ大事なことはですね、やっぱりあの宗教的境地としてですね、許すっていう目標ですね、それを許すという目標、これを持っていただくっていうことを、O さんの方から A さんに、はい、今は許せない、分かる、それは。で、私も例えばあなたようなのような立場に立たされたら同じような気持ちになるだろうと、でいつまでも引きずるだろうと、けれどもいつでも、こう許すっていう目標を持っていようというですね。で、許せないっていうこと、なぜ大川総裁がその許すことの大事さをおっしゃってるかと言いますと、許せないという気持ちが相手も不幸にするし自分も不幸にするんですね。許せないという気持ち自体が実は自分の心を苦しめてるという。でこれ例えがですねすごいんですけど、例えばお子さんを交通事故で亡くしたお母さんで、交通事故で、まあ、車で引いてしまったその人をずっと恨んでる。でそれは許せないんですよね。でよくメディアなどではこういうふうな形で我が子を失った、で本当にこんなことは許せますかって、でまたテレビ番組で許せるかこんなことって、これ社会悪をどうにかしろみたいなですね、そんな交通違反なんか許せないみたいな、そういうふうなことでこの許せないっていう気持ちを応援する、あなたが許せない気持ち分かるぞ、私たちも許せない人がいっぱいどんどんできていって、さらにその許せない人たちの応援によって許せない気持ちをもっと増幅させてっていう、こういう現状があったりもすると思うんですけれども、これ自体が実は許せないっていう心そのものがですね地獄に通じてしまうんですね、ということですので、許しの境地に慣れたっていうこと、その時自体、この時がですね実は自分の心も救ってるんだということ、それは今理解できなくてもぜひ頭の中に入れておいてほしいということで、まあ、お伝えできればどうでしょうかと、まあ、間接的にね、私が直接 B さんにお会いしてるわけではありませんので、 O さんが A さんにこういうふうにアドバイスして差し上げたらどうでしょうかというふうなことでお伝えさせていただいておりますけれども、まあ、そういうですね、さまざまなですね大川総裁の教えに基づいて、まずこの心を訓練しようとか、コントロールしていこうとか、そういうふうに思ったところからですね、必ずいろんな指導が入ってくると思いますので、でおそらく許しの境地というものを味わった時にはですね、その B さんまで変わってる、こういう事例って広告の画面にたくさんあるんですよね。O さんに許しの話をまずちゃんとこうに理解していただいて、それを A さんに伝えて A さんがそれを納得したら、もしかしたら B さんがその話を聞いてなくてももう変わっちゃうかもしれない。こういうふうなですね空間演技というんですけれども、空間演技、はい、こういうですね、例えば夫婦でも幸福の科学で、旦那さんが大嫌いでどうにもなりませんと、どうにもならない、そうですかって、でその相談をされた方がですね、いやあなたは家で料理作るとき旦那は許せないって言ってるでしょって、とその同じ時間になぜかしら旦那さんもですね職場であいつ許せねえって意外に波長同通でつながってる。だからこの、許せないという波長同通、これ断ち切るにはどちらかが許すという境地をまず得る必要があると。で許した瞬間にですね相手側もですね実は変わっていくという、ですから心で思っていることは実は物理的な力を持ってるんですよね、ということでぜひそういうふうな奇跡を体験していただきたいというふうに思います。私も今金城さんのお話を聞いてて、はい、ふっと思い出したんですけど、はい、許せないっていうふうに思ってる時って確かに幸せじゃないですよね。そうなんです。なんかイライラしたりとかムカムカしたりとか、なんかこう奥歯噛み締めるじゃないですけど、あいつ嫌だなっていう思いしか出てこない、全然確かに許せないなっていう感情の時の自分の心を今思い出してみると幸せの要素が1ミリもないですね。ないです。ないし、これ簡単に切れないんですよ。感性の法則が働いてて、
止まらない。ですからそれをこう止める働きを大川隆法総裁がそのいろんな教えの中で教えてくださってる。こうすれば止まるかな、ああすれば止まるかな、で止まって逆方向に行きますと今度は幸福に向かって走りますので、で特にはこの勝利の宣言、はい、この書籍の、最後の章にですね、人生修行の道と、はい、そういう章がありましてですね、まあ、その中で実は私たちは目に見えない世界で地獄霊ですね、地獄霊の影響を受けている。でちなみに地獄霊というのはかつて生きてた、地上に生きてた人 で心迷って、地上を去ってですね、で、天国に帰れずに地獄に落ちた方で、その中で人が憎い憎い許せないっていう気持ちの塊のまま亡くなって地獄に落ちてる人がいるんですよね。じゃあそういう人と波長が合ってしまって、で実は火に油を注ぐ形で毎日毎日増幅されている可能性があると。でこの霊的実態としてはですね、7割ぐらいいらっしゃるんじゃないかって大川総裁言われてるんですよ。